今回ご紹介するのはベル&ロスのヴィンテージシリーズ。1940年代のパイロットが使用していた時計を現代の技術で蘇らせたヴィンテージコレクションです。視認性を高めた端正なフェース、光の反射を防ぐサテン仕上げのケースなど当時の仕様が再現されています。文字盤はブラックカラー、映えるホワイトの大小のアラビア文字インデックスとペンシルハンドの組み合わせ。3時1に永久秒針、9時1に30分積算計、4時1にデートが配された視認性のいい多機能風防です。 SS ケースは重厚感のあるラウンド型、リューズは防水性に優れたねじ込み式、裏蓋はスケルトンバック仕様です。盛り上がったガラスは反射防止のサファイアガラスを採用しています。ベルロスの基本原理、形は機能に従うというコンセプトに基づいて作られた一品。プライベートにはもちろんビジネスシーンでもお使いいただけます。ベル&ロス。ベル&ロスは1991年フランスパリのサントノーレ通りでカルロス・ロシロとブルーノ・ベラミッシュにより設立された比較的新しいブランドです。視認性、機能性、信頼性、高精度という4つの哲学に基づいて時計を製作しています。無駄な演出を削ぎ落とし、実用性と機能美を追求したコレクションの数々により、歴史の浅いブランドですが多くのファンを持つブランドです。この時計の詳細は説明欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。また、お気に召しましたら、チャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーウォッチマンがお送りしました。